入り口濃度 O2CO2 メタンで測ってて、一般的な牛に比べてメタンの少ない牛というのは約2割ぐらいメタンが少ないと。こちらは牛の胃の中の微生物を写した写真になります。プロピオン酸と呼ばれる有機酸が生成量が多いんですけれども、そのプロピオン酸の前駆物質をこの細菌を牛の胃袋の中に大量に増やしてあげることによってメタンの低減につなげたいというふうに考えています。今メタンガスを出すという一点のみ、強調されてですね、牛がさも悪者であるような形になっていますので、これを是正するためにはやっぱり牛からのメタンガスをなるべく抑えてやる科学的な取り組みが必要で、我々のプロジェクトが行われているわけですね。で、2030年までに 25% の削減、それから2050年には 80% を削減してやるという高い目標を据えて研究を推進しています。